簡単。任せろ、しこたま金を掘り当ててやるさ。たまには武器だけじゃなく、こういう道具を触るのも悪くない。使う目的、使い心地をそいつに寄り添って作ってやる部分は武器と通ずるものだ。おっと、こんなところで考え込んでじゃ、リリス家に早く金を探してくださいってどやされちまうな。ほら、できたぞ。おお、すごいな。あんなにボロボロだったツルハシが新品みてえだ。柄の部分も補強しておいたから、ドワーフのバカ力でもびくともしないはずだ。さすがはオラリオのハイスミスってやつだな。こいつでたんまり金を掘り当ててやるぜ。ヘスティア様たちがこの町に投入する間の手慰みくらいのつもりで始めてみたもの。ツルハシの整備がまさかこんなに儲かるとはな。オラリオでの装備の整備相場からしてもかなり高額。ゴールドラッシュの影響はこんなところまで波及するのか。ここか、ツルハシの整備をしているスミスがいるというのは。ああ、そうだが。エルカルム。うん、お主は確かヘスティアファミリアの鍛冶師だったか。まだゴルデンにいたのか。おお、あの後偶然昔馴染の甲府に会ってな、そやつらに一緒に金を掘ってくれと頼まれたのよ。じゃがツルハシが行かれてしまっての。修理すればいいのか。いや違う、ツルハシを作ってほしい。わしが振るっても壊れん頑丈なやつをな。オーダーメイドってことか。おお、話が早くて助かるわい。だがあんたは椿と専属契約を結んでるはずだ。俺が勝手に武器を作るわけには。あやつとの契約は武具だけじゃ。甲府の道具にまで言及するような器の小さいことはせんじゃろう。それはそうかもしれないが、専属契約の冒険者のものを撃つとなると、スミスの道義や仁義に。なんじゃ、椿の名を聞いて臆しておるのか。なんだと。それならば仕方あるまい。マスター・スミスと比較されるのは普通の鍛冶師にとっては酷な話じゃろうからな。ふざけろ、そんなわけあるか。ん、撃ってやるさ、椿がうなるようなツルハシをな。それでこそ職人というもの。では頼むぞ小僧。ああ、やってやろうじゃないか。できたぞ、注文のツルハシだ。ほう、どれどれ。
手に馴染むよう絵から調整した。寸法も合わせてある。この辺りで調達できる素材で最高のものを使った。あんたのバカ力でもそうそう壊れはしないと思うぞ。この程度か。何？椿に聞いたヘスティアファミリアの鍛冶師がどんな獲物を撃つのか興味があったんじゃが。まあ少なくともそこらのツルハシに比べれば頑丈そうじゃ。この辺りが妥協のしどころかの。待て、どこが気に入らない？重心がまるで定まっとらん。重心？重量配分が甘かったか。金属部分の形状が通常の武器と大きく異なるから。構わん構わん、これでもそれなりに使えそうな。バカ言うな。中途半端な作品を渡して金が取れるか。もう一度作り直させてくれ。ほう、いいだろう。作ってくれ。わしが満足するツルハシをな。上等だ。ダメだダメだ、鋭さが足りん。これでは力が分散してしまう。これもダメだ、先端が細すぎる。売るのに神経を使ってしまうわ。くそ、重量配分も形状も強度もエルガルムに合わせたはずなのに、どうして。お主は何やら勘違いをしておるようじゃのう。勘違い？ツルハシは武器ではなく工具。冒険者の持つ武器とはそもそものあり方が違って当然。モンスターを倒すためではない、使い手の命を守るためでもない。ツルハシは固く動かん岩を掘るためにある。無論形状硬さは千差万別じゃがの。もう一本打つ。次で最後だ。いい目になりおったの。期待しておるぞ。お主の望む至高の一端、わしに見せてくれることをな。考えろ、想像しろ。これはモンスターを倒すための武器じゃなく、岩を砕く工具だ。ベルたちの武器を撃つのとは違う。今までの経験は今だけは忘れろ。思い描け、このツルハシが震われている光景を。このツルハシを使うのは、手応えはある。作るべきものの目標も見えた。この方向でいいツルハシが撃てるだけの自信はある。だが俺の思い描く最高にはならない。レベル6の余力に見合う耐久性がどうしても。
俺の手持ちの素材じゃ硬さはともかくしなやかさが足りない。すまないがこの依頼は。材料さえあれば撃てるんじゃな。え、ああならばこいつをくれてやる。鉱山でたまたま掘り当てたレアメタルじゃ。適当に売り払おうかと思っていたが、こいつで用足りるなら存分に使うがいい。いいのか。それがあれば満足のいくツルハシが撃てるのであろう。上等だ。第一級冒険者だろうが何だろうが絶対に満足させてやるさ。今の俺が撃てる最高の作品だ。振らずともわかる。いいツルハシじゃ。これならばわしの呂力にも長く耐えられよう。礼を言うぞ。お主に頼んでよかった。礼を言うのはこっちだ。あんたのおかげで俺もいい経験ができた。いつかあんたが椿の専属契約を破棄したくなるような武器も作ってみせるさ。お、楽しみにしておるぞ。そっか、そんなことがあったんだ。でも甲府にもそこまでツルハシにこだわる人がいるんだね。はあ、その依頼主っていうのが。ここしばらく姿が見えないと思ったらそんなことをなさってたんですね。はあ、なかなか貴重な経験をさせてもらったぞ。ああ、心配しなくとも売り上げは派閥に入れるつもりだ。結局、派閥の財政は全然回復してないんですから。そう、カリカリするなって。そうだ、なんならこれからベルやリリスケのツルハシも作ってやろうか。今回のことでツルハシ作りのコツも分かってきたからな。いりません。もう明日にはオラリオに帰らないといけないんですから。よ、なんかあったか？